はい、皆さんどうも、今週もやってまいりました二軍ペナント実況。今回はね、2001年目シーズン9月の20日、中日戦を実況していきます。 ピーマンズは変わらずリーグドベですね。リーグ7位1対45.5ゲーム差。はあ、いつも通りだ。この景色、ここから見る景色、何も変わらないね。いつも通り汚い景色だ。じゃあ投手の成績とか見ていこうかな。残念ながらピーマンズには規定投球回を達成してる選手は一人もいません。ああ悲しい、ああ悲しい。こんなにいないもんかね。野手ランキングでは、ああそうだそうだ、ついにね、打率3割がピーマンズからいなくなったんだよね。今なりが最後の希望だったんですが、現在スランプモードに入ってて打率も2割7分9厘と落ちてしまいましたね。最悪だよ。 OPS も8割台はいない、出塁率も3割5分以上がいないという、そらドベだわな。そらドベだわな。これで1位に、いや1位というか無理でしょ、ドベ以外ないでしょ選択肢はね。じゃあ今回はね、前回の実況と同じで監督試合を実況していきます。どうしようかな、今日のオーダー設定いじっとくか。荻野、聖さんはちょっとね、また怪我とかいろいろとしてね、選手がちょっとまたチームの状況が悪くなってきましたからね。ミレッジをね、3番に置こうかな、2番に置こう。おお、これ結構いいんじゃない。で、ニコル、ヒューイット。これでいいでしょう。で、本日のピッチャー、ミラーか。あ、そうだ、戸上が怪我してんのか。何日で戻ってくるんだ、大丈夫。まあいいや、じゃあ本日の先発はミラーでいいでしょう。ブルースタジアム、はい、行きましょう。中日戦ですね。必ず勝つぞバカ野郎というわけで、もう負け負け負けですからね。低めでいこうかな。どうだ、大島、よく抑えてくれよ。えい、先頭バッター三振ですか。いいね、ミラー頑張れよ。防御率は6点台しねえ。なんで6点台なの、ひどいピッチャーだね。お、この打球は、ピッチャーフライですね。サードが取りに行ってもいいんじゃないかな。ピッチャーに仕事ささないで、ピッチャーに疲労を与えないでほしいね。ルナか、高打率3割5分5厘とか化け物じゃねえかお前。なんだこの化け物、メジャー行けや。すごいね、ルナどえらい成績だよ。欲しいわ、欲しい。ルナ欲が出てきたね。ピーマンズ何か手違いで来てくれないかな。ドカベンの微笑みみたいに来てくれねえかな。さて荻野頼むぞ、まずは出塁してくれ。読みは外れた。ダメだね、ショートゴロ。このね、ピーマンズは今現在リードオフマン不足なんですよね。どれも打率が低くて出塁率もダメ。どうしようかな、もうミレッジ固定でいいかな。あっさり三振。とにかくね、ところどころポイントポイントの選手が欲しいんだよな。何かね、4番とかもまだ、4番アブレイユいるかな。おお、どうだこの打球。今なりナイスツーベース。いいぞいいぞいいぞ、まさかの展開、よく打ってくれるね。もしかしたらこれ3割復活あるかもね。もう今なりだけがピーマンズの最後の希望ですから。アブレイユもここまで27本のホームランたくさん打ってくれてるね。打点も60打点。お、読み合ってる。三遊間抜けた、ナイス。いいぞ、先制のチャンスがやってまいりました。ツーアウトランナー一塁三塁。ここでニコル、ピーマンが取ってきた自前の外国人選手でございます。ここはね、集中を使っていこうかな。早速ですが頼むぞ、打ってくれよ。どれにするべきか。流し打ち、どうだ。あー、内角できたか。ダメ、ここはピーマンの采配ミスですね。先制のチャンスを自ら潰した感が半端ない。ごめんニコル、見てよこのセリーグの順位、あと7敗で100敗ですからね。これもう絶対100敗するよね。これあと7回負けたら100敗って勝って、もう絶対100敗だわ。1年目から100敗、死にたくなってくるね。俺はね、別に1年目からね、リーグ優勝日本一できるとはね、思ってなかったよ。思ってなかったんだ。いや、思ってました。ごめんなさい。嘘つきました。ピーマン平気で嘘をついちゃうからね。申し訳ない。思ってたんだけど、まあ、結果こんな感じになってしまった。でも、このままね、ドベのまんま終わるっちゅうのもちょっとピーマン嫌なんで、ちょっと何か奇跡が起こってくれないかなと思うんですが。おお、今日ミラーよく抑えてくれるね。本当に防御率6点台なのか。何今日のミラーおかしくね。まあいいや、抑えてくれるんだからバッター陣点取っていかないとね。流し打ち、よーし、読み合った。どうだ、ヒットか。ウェイ、綺麗な打球はライト前ヒット。ヒューイットもピーマンが取ってきた自前外国人選手ですね。なかなかいい選手なんですよ。ただね、最近ちょっと能力が落ちてきてるんだよね。
だからそこが不安なの。若い選手ではあるんですが、もう能力が落ち出してきてる。なんだろうね、なんで落ちてきてんのと思うんだけど、ちょっとなんか衰えが始まってきてるのかなと。早い段階でヒューイットもね、非常にピーマンズには重要な選手ですから、こんなところで衰えてもらっちゃ困るんだよな。送りバントどうだ、ランナー、あー失敗じゃないか。余裕で失敗だね。ダメ、ここはもうならば打ちに行かしといた方が良かったかな。荻野頼む、なんとかして打ってくれ。センター返しといこうか。うん、読みが合ってないが、おお、いいね。右中間を破るツーベース、いやもしかスリーベースあるぞ。荻野の足を考えればスリーベースはないか。1点が入りました。ピーマンズ先制点でございます。荻野の打球はかなり大きいところまで飛んでいったね。右中間、このブルースタジアム、ピーマンズの本拠地でございますが、あのね、ものすごく広いんで、まあ、スリーベースとかが量産できるよね。ミレッジはここまで15本のホームラン、フルスイングでいこう。来た、読み合ってる。そしてゴッツァンです。やはりミレッジ最強だ。ヤクルト最強外国人、バレンティンの陰に隠れてるが、すごいね、ミレッジよく打ってくれた。今季16号、この監督試合で打ってくれるとは思わんかったよ。よし、いやいや、もう4点取ってますからね、これ勝とうよ。ここまで来た勝つよ。まだ始まったばかりだけどまだ始まったばかりだけどね。ミラーが抑えてくれることを願ってるよ。これ4点あれば十分だよね。今日の試合勝ちましたよ。ここから負けるっていう未来が俺には見えないね。うわ、まずい、ファーボールか。ダメ、ここはどの上に見られてファーボール。低め中心でいこうかな。よし、こっちの読みが合ってる。わー、パスボール、あかん、ランナー、何をしてる今なり。ダメ、今なり、オーマイガー。低め中心といこう。頼む、谷繁を抑えろ。内野ゴロの間に三塁、1点はしゃあないかな。送りバントで来るかな、スクイーズ。どうしよう、内角でいこう。フルスイング、よっしゃ、読みは合ってたが、まあ、ピッチャーということもあって打たれなかったね。大島を抑えろ。内野安打あるよ、大島内野安打あるからね。どうだ、サードは、わーお、いやセーフか。よかったよかった。おー、ビータ、これアウトっぽいけどな。ちょっと際どい判定ですが、アウト判定いただきました。ありがとうございます。審判は私のチームの味方か。でもここはフルスイングでしょ。アブレイユ頼む、が読みは間違ってる。おー、しかし打球はいいぞ。入るか、あーダメ、レフトフライ。アブレイユにはなんとか今季30号達成してほしいね。まあ、ピーマンズの希望の星ですよ。ニコルもここまで15本、シーズン途中参加ではありますがね、15本。ただスランプモードも入ってるのが痛いね。ここで量産してほしいんだけど。ヒューイット打率2割9分、意外にあんだね、びっくりした。もっと低いのかと思ったら、しかしここは三振。悪いとこが出ちゃってるね。ミラー頼むぞ。ここまで打たせて取るピッチングでね、いい感じでエコピッチングだよ。うわー、ツーベースか、かなり強烈だ。びっくりしたね、びっくりしてうんこ漏らしそうになったわ。マジで、なかなかあんな当たりも見ることないと思うんだけどね。すごい勢いで抜けていったね。ルナを抑えろ、頼む。うわー、オファーボール、いかん。ここは抑えてくれ、集中だ、頼むぞ。ミラ、ここで失点は許しちゃダメ。ボール球といこう。森野を抑えろ。うわー、待てだ。抜ける。三遊間抜けて。ノーアウトランナー満塁。このピンチで、平田か、平田くわかた、どうやって抑えろっつんだ。外角勝負といこう。イエス、三振、ナイス。ナイス、平田。いや、平田じゃない。ミラーね。ミラーよく抑えた。次も頼む。高め勝負。あー、一発できた。どうだ、これ。あー、宇宙間に抜けて左中間ね。2点入るか、いや3点あるか。4対2、ここで2点を与えるか。低め中心といこう。頼む、これ以上の失点は防いでくれ。なんで防いでくれって言ったよね。3点目、まだワンアウトですからね。これ抑えてくれない、やっぱこういうとこだね。勝負の弱いとこ出るね、ピーマンズの選手は。ここぞという時にとことん打たれる。この三振をさっきやってくれよ、ミラー頼むよ。イエス、まあ、なんとかね、同点勝ち越しは防ぎましたが、この回一挙3得点。まずいね、1点差か。阿部も成績しょべえな。
もっとね、頑張れる子たちだと思うんですよ。能力的にはね。能力的にはむしろ3割打ってない方がおかしいんだけどね。ひじりさんももっと頑張れよ。お前いけるだろ。サボってんな。クビにすんぞ。俺にはそういう権力持っとるからね。俺、権力とか全然使っちゃうタイプの人間だから、頑張らないともう年とか関係ないよ。能力オール S だろうが A だろうがね、もう関係ないからね。もう今季の成績だけで見るから、もう伸びしろとか知らんよ。この打球は、イエース!大島の打球は強烈でしたが、ライト、ライナーですね。大島といえば、朝廷で揉めてましたよね。朝廷まで行ったのかな。うん、オーナー、中日とね、まあ、落合 GM とですかね、この年俸では割に合わんとか言ってね、結構揉めてましたが、結果丸く収まったんですよね。まあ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 、でもあの成績で1億はないよね。今現在の年俸は8000、来期の年俸が8000万かな。で1億を提示したんだけど、結局中日側はそれを飲まなかったっていう話なんだけど、まあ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 、あの成績で1億はないわなって思いますもんね、うん、さて荻野頼むぞ、ルイン出てくれ。ここはボール球、荻野、ああファースト真正面、あと1点欲しいね。ミレッチミレッチミレッチ、投げました。ここも凡退か。ちょっと悪い流れが続いてるんだよね、さっきから。今なりここで流れを変えるような打球打ってくれないか。待ってみようかな。ボール球あるか。いや、内角できたか。今ね、ちょっとピンときたんだよね。引っ張りにしようか、待てにしようか、どっちかにしたんだけど、とことん外れるな、俺の勝負感が。ミラー抑えてくれよ。ミラーはこの回が限界かな。イエス、ナイス、よく三振取ってくれた。ミラーここまで8個の三振取ってんの。9個か。こんな三振取れるような子じゃないんだけどな。今日どうしたんだろう。よく頑張ってくれるね。ミラーはこの回で変えましょう。あー、スタミナ切れてるか。頑張ってくれ。最後最後まで少し丸頑張ってくれ。ほい、イエース、これで10個目の三振。エースミラーここに現るですね。成績はひどいですが、そのガッツを見せてもらったね。さてフルスイング、アブレイユ、ID 野球なんだこれは。何を仕掛けてくるんだ、怖えよ。なんだよ ID 野球って。アブレイユ、ここはボール球打たされて、今日は打てる気配がないな。ニコル、ニコっちゃうよ、ニコニコっちゃうよ。あーダメ、 3-1 から外のボール手出してピッチャーフライ。俺が監督ならブチ切れてるね。まあ監督だけどね。おー、この打球は、読みは合ってたが、ちょっとさっきから怖いな、この展開。悪い流れ続きすぎでしょう。あー、どうしようかな、ミラー。あと一人いけないか。あと一人いってくれ。谷繁だけ抑えてくれ。よしよしよし、サードゴロ、よく抑えてくれた。はい、これでワンアウト。代打来るかな。代打来るね。高橋周平を代打に送ってきました。ミラー、ここまで。どうだろうかな、もう一人いけないか。スタミナ切れてる。ちょっともう一人だけ行ってくれないかな。頼む。おい、ダメか。ダメだね、ミラー、ごめん。ここは早々変えておくべきだったね。 OK、ミラー変えて、今日はお疲れ様でした。よくアウト取ってくれたね。で中継ぎ、中村京介でいいかな。広島カープの選手ですね。サウスポーで球が150キロと非常に速い選手ですから、頼むぞ。あー、一発勝負で来るか。来たー、一発逆転。どうだこの打球、イエース。おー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 、ポロポロっちゃうよ。バカ野郎バカ野郎、ゲッツーのチャンスが、バカ野郎。セカンド阿部か。あ、これは取れよ。 OK。 あー、ちょっとヒヤッとしたね。ここで一発逆転使ってきましたから、ツーランホームランとかも、もしくは同点タイムリー。危なかった。しかし、よく抑えてくれたね、中村京介。球が速い。すごいね。阿部、先ほどはちょっとエラーポロリとしましたよね。ああいうの好きじゃないね。ああいうエラーするやつ、あまり好みでない。そして、打てない。君は何のために生まれてきたんだ。もう一度人生を振り返れ。ダメだね。ことごとく読みが外れる。代打はいいでしょう。中村のまんまでいいでしょうかね。おお、ちょっとヒットがなかったけど、ここでピッチャーが勝つ入れてくれたね。よく打ってくれたよ、中村。ピッチャーの割には
荻野、見せてやれお前の実力を。あ、いい、ありがとうございます。お前の実力はショートフライを打ち上げることなのか。ピッチャーが打って野手が凡退、恥ずかしいね。なかなか恥ずかしいよこれは。さて京介頼むぞ。中村ちゃん打たれるなよ。いいね。相手は3割5分5厘のルナですが、今日完全に抑えてるよ。ここでの一発は警戒してくれ。あー、ここでランナーを許した。一発で逆転ですからね。工藤ちょっと盗塁警戒と言っておこうかな。OK、 盗塁はなるべく警戒してくれ。ダイソー送ってきたからね。ナイスピッチ。どうだどうだ、アブレイユアブレイユアブレイユ、取れナイツ。どうイエス、ゲツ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 、ありがとうございます。この回はゼロで抑えた。この回はゼロで抑えた。よし、またよし、来たね中継ぎミレッチ。今日は一発あったね。今季50打点目を買った叩き出してくれたよ。ミレッチはやっぱ上位打線に置いておいた方が輝くかもしれないね。2番3番でもいいかもしれない。今なり打ってくれ。あー、読みがことごとく外れてる。センター返し、どうだ。お、来たよ。あーが、ここもか。どうしたんだ、全く打てなくなったね。まあいいでしょう、この回を抑えればピーマンズの勝ちですから。ガッツオがサワラ、北の侍ここに現る。まずいね。操作行こう。ピーマンズの守護神ですね。調子も絶好調ですから、ノリに乗ってますからね。ただ8勝10敗と結構打たれてるからな。まずはこの先頭バッターガッツを抑えること。ここで打たれるのはダメ。うわー、成績いいな小笠原。打率2割7分でホームラン5本か。俺好きな選手ですからね、来季も頑張ってほしい。え、和田も代打。どうしたの中日、なんで和田が代打要員になってんの。わー、切れろ切れろ、まずいな。わあ、よしよしよし、シングルだったね。よかったよかったよかった。これツーベースなら話は変わってくるからね。ランナー送ってきた。頼む、抑えてくれよ。この打球はよーし、セカンドフライ。さて最後は一発入魂といきましょうよ。はい、確実に抑えるでごやす。おい、大悟さんです。実況動画、久々の勝利になりますかね。前回負けてしまったんですが、今回は4対3、まあ、1点を守り抜くというね、珍しいケースでの勝利ですね。今日はピッチャー陣にもうお礼を言いたいね。ありがとうと。ミレッジもホームランよく打ってくれたよ。ミラーですよね、先発ピッチャーよく頑張ってくれたよ。うん、監督総合評価 B ですね。 A でもいいんじゃないかな。勝ったんだぞこっちは。勝ったんだぞお前。勝って B ってどういうことやね。さっぱりわかりません。はい、ミラー今季1勝目ですね。プロ入り初勝利を挙げることができました。ここまで一度も勝ててなかったのか。悲しいね。そう考えたらちょっと悲しいね。はいはいはい、ファンも増えていったね。いやー、よかった。なんとかギリギリ、なんとかギリギリで勝てました。OK、 選手の能力も上がって最高じゃないか。てなわけで今回はこれにて実況終了いたします。次回はですね、1年目シーズン最後の公式戦実況していこうかな。最後はどこになるんだろうな。試合は10月、あ、これですね。最後の試合はここになります。阪神戦ですか。次回はもう1試合丸々実況していく予定なのでね、次回また見てくださると嬉しいです。今回はこれにておさらばだ。バイバーイ。